皆さん、はじめまして、徳田新之助と申します。本日はこのようなお話をする機会を与えていただき、山本院長並びにスタッフの皆さん、本当にありがとうございます。で、私はですね、兵庫県明石市大久保の駅前で歯科医師として働いているんですけれども、ちょっと趣味がこうして何を思ったのか、ちょっと山登り、エベレストに登っていたんですね。で、今日は、私の仕事の歯の話とエベレストの登山の話と少ししていきたいなと思っています。ちょっとすみません、座らせてもらいますね。皆さん多分歯医者というとちょっと怖いイメージがあったり、あまり好きじゃなかったりする方もいるんじゃないかと思うんですけれども、私の仕事は、皆さんが、歯医者の仕事といってもいろんな仕事があるんですけれども、メインになる仕事は皆さんが健やかにお食事ができる、噛むことをお手伝いするというか、噛める状態で過ごしていただくお手伝いをしているんですね。よく噛むことが健康の源だみたいなことを聞いたりすることあるかと思うんです。お食事する、よく噛んで食べましょう、噛むと体にいいですよみたいなことをなんかいろんなところで聞くことがあると思うんですね。で、実際噛むことによってどういった効果があるかというと、肥満を防いだり、味覚の発達を助けたりとか、また特に子どもでは脳の発達を助ける。で、小児期に噛み合わせが崩れていたりだとか、しっかり噛めない状態だと、脳の発達が十分に行われないというような研究結果もあります。また、がんを防ぐような効果があったり、よく噛むことで胃腸の働きを促進するとか、そういったさまざまな効果があるというふうに言われてるんですね。皆さん結構聞いたことあるようなこともあるんじゃないかなと思うんですけれども、昔何でもないようなことが幸せだったと思うっていうような歌があったの覚えてる方もいるんじゃないかなと思うんですけれども、じゃあ噛めなくなったらどうなるのか。皆さん、中にはひょっとしたらちょっと困っているようなことはあるかもしれないんですけれども、お食事するときにですね、普通にお食事して美味しいな、ちょっと美味しくないなとか思うことあるんですけれども、噛むことが特別に感じることってあまりないんじゃないかと思うんですね。普段家に帰って奥さんが料理を作って待っててくれたりだとか、旦那さんが仕事に愚痴も言わずに、時には愚痴も言うかもしれませんが、仕事をしてお給料を稼いでくれて、そういった何でもないようなことが、あまり幸せだと思わずに感じているかもしれないんですけれども、私が普段見てる中でですね、こういった何でもないような噛むっていうことができなくなってしまう方結構いらっしゃるんですね。多分この絵はちょっと入れ歯で合ってなくて噛めないっていうような写真じゃないかと思うんですけれども、じゃあ噛めなくなるとどうなるか、食べられなくなるということですね。最初は噛めない状態になると、流動食になったりだとか、そういったことを噛みやすい、流し込むような食事になるかと思うんですけれども、中には口から噛んで飲み込むことができない方、摂食嚥下障害って言われるような、状態なんですけれども、そういった方結構いらっしゃいます。で、口からの栄養補給ができなくなると、この中にも点滴をされたことある方結構いらっしゃるかと思います。点滴によって栄養を補給したりだとか、さらにはご高齢の方だと最近特に多いかと思うんですけれども、胃ろうといって、胃に穴を開けて管を通して食物を流入させて投与したりとか、こういった処置が行われるようになるんですね。で、例えば入院したり、お食事が取れない期間、点滴で過ごしたり
したことある方多いと思うんですけれども、僕も一度ちょっと腹痛で食あたりで入院してずっと点滴で、3、4日ぐらいだったんですけれども過ごしたことがあります。でどうですかね、健康の源、食べることで元気になるっていうようなことを言われるかと思うんですけれども、その時僕が感じたのは、口から食べてないともう何もする気がなくなるというか、やる気、意欲もなくなってきますし、なんですかね、生きる意欲がそがれるような気がしたんですね。つまり僕が仕事をしていて感じるのは、噛むことっていうのは生きることなんじゃないかなと思っています。健やかに元気に噛めるっていうことが健康の第一歩で、ずっとお食事がしっかりと噛んで飲み込むことができると元気に長生きしていただけるんじゃないかなと思います。皆さんの中でもちょっと歯医者嫌いだっていう方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、ぜひ一度ご自身の歯で長く健康にお食事していただくためにも歯医者に定期的に行っていただくことをお勧めしますね。でよく噛めると、私自身虫歯は結構ちょこちょことあるんですけれども、全部の歯が揃っていてしっかりと噛むことができている状態です。で噛むことができると元気で過ごすことができる、元気があれば何でもできる、元気があればエベレストにも登れるということで、私の青春を山にかけて、上村直美じゃないですが、私バージョンの山のお話をちょっとしていきたいなと思っています。ちなみにこの写真はマッキントッシュに最初から入っていたもので、エベレストとは何の関係もないですね。いきなりちょっとこんな写真なんですけれども、昔「あいのり」っていうテレビ番組あったのを覚えてらっしゃる方多いんじゃないかなと思います。地球一周ラブワゴンの旅とか言ってましたよね。で、よく聞かれるんですけれども、僕は別にあいのりに出演してたわけじゃないんですが、僕が山に登るきっかけとなったのがこの「あいのり」っていう番組だったんですね。すごく大好きな番組だったんですが、この番組の中で、出演者たちがイチャイチャしながら恋愛していくような番組なんですが、キリマンジャロに登ってたんです。そのキリマンジャロに相乗りで登ってた時にですね、僕は結構衝撃を受けたんですね。ものすごい辛そうだったんです、みんな。で、キリマンジャロに一般の人たちが登れるっていうことも衝撃で、今はタレントの妹とかいろいろ番組なんかでもキリマンジャロに登ってっていうようなことをやってるとは思うんですけれども、当時10年ぐらい前にこの番組を見てですね、キリマンジャロに普通の一般の人たちが登ってるっていうのを見て、それが過酷そうだったんですけれども、そんなことができるんだっていうのを見て結構衝撃を受けたんですね。でその番組を見た後でちょっとネットで検索してみたら、一般のツアーでキリマンジャロ登山ツアーっていうのを募集してたんです。でそれを見てなんかちょっと面白そうだなと思って登ったのが僕の初めての本格的な登山です。でこのキリマンジャロに登ったのがですね、かなり楽しかったんですね、自分の中では。でその時に相乗りでテレビ番組で見たような過酷さはなかったんですけれども、なんかこう自分がまだもっといけるんじゃないかっていうふうにその登山を通して感じて、でなんかもっと高い山に登ってみたいなと思ったのが山登りの始まりですね。でその後に近藤健二さんっていう人と出会います。有名な山のガイドさんなんですけれども、この間エベレスト登れますみたいな本を出したんですが、この人普段はちょっとチャランポランというか、
なんかこうすごく明るいんですけれども、ちょっとなんかだらしないというかチャラいというか、そういう感じの方なんですけど、山に登ると頼りになる男っていう感じの方で、この人が、やっている会社に行って話を聞きに行ったんですね。でこの間キリマンジャロ登ったんですけど、他の山にも登ってみたいんです、どうすればいいですかみたいなことを聞きに行ったんですけれども、それだったらこんな山登ってでこうやっていけば、最終的にはエベレストも行けるよみたいに軽く言われたんですよね。今思うと何をもってそんな軽く言ってくれたのかなと思うんですけど、当時20代半ばぐらいの僕はですね、それでちょっと乗せられたというか、なんかやる気になってしまったというか、こう自分もエベレストに登りたいというか、登るんだというふうに思い込んでしまったんですね。でその乗せられたままで10年来てエベレストに行くことになったのかなと思うんですけれども、ちなみにこの方が、僕がエベレストに登る時にもガイドをしてくれた方です。でその後ですね、2004年の8月にキリマンジャロに登って、で当時大学の3年生ぐらいだったんですけれども、でキリマンジャロはアフリカ大陸の最高峰なんですね。でもっとせっかくだし他の最高峰にも登ってみたいと思って学生時代にいろんな最高峰に登っていきました。アフリカ、ヨーロッパで南アメリカ、本格ここ、井本さんも登ってたところですね。で上村さんが亡くなったマッキンリーで、ヨーロッパアルプスの最高峰、モンブランは有名なんですけど、ヨーロッパの最高峰ではなくてヨーロッパアルプスの最高峰なんですよね。で、学生時代どうしてたかといいますと、2007年にですね、当時大学の5年生だったんですけれども、大学を山に登りたいからといって1年休学してお金を貯めて、で山に登ってました。で当時からもうエベレストに登るっていうことは言ってたんですね。で2007年に、当時5年生で、それまでで7大陸の最高峰っていうのが一つの目標としてあったんですけれども、そのうちの4大陸の最高峰までは学生時代に登りました。でそこからですね、2013年去年にエベレストに挑戦することになったんです。で大学生の頃に行ってた山に比べてエベレストっていうのは、標高も8848メートルと高いんですけれども、何せべらぼうに費用がかかります。一般の人でも登れるのは登れるんですけれども、お金がということでずっとそこまではお金を貯めて、でついに2013年エベレストに挑戦ということになったんですね。でそのエベレストに挑戦するときにですね、ついでに隣、左の黒っぽく見えるのがエベレストで、その横にちょっととんがった感じで白っぽい感じで見えるのが、これがローツェっていう山です。ついでにここも行っちゃおうと思ったんですね。ちなみにその時日本人でエベレストとローツェ連続で登った人はまだいなかったんですけれども、まだいないっていうのがちょっと自分の中でも燃えるポイントになったというか、比較してみますとエベレストこんな感じですね。ご存知のように世界で一番高い8848メートルという標高があって、登頂者数今はもうこれ2008年のデータしかなくて、今はもうかなり増えてます。もう5000人超えたぐらいいるんじゃないかな。死亡者数も、もうちょっと増えてると思うんですけど、パーセンテージ的には死亡者数の割合が登頂者数分の死亡者数なんで、なんかパーセンテージとしてはちょっと
数字として成り立ってないおかしな数字なんですけど、ちょっとね、死亡者数210人ぐらい、でもこれ昔はかなりのパーセンテージで亡くなってる方がいたので、今はこんなに亡くなる方はいないですね。もうちょっと安全にといっても危険なんですけれども登れる状態です。日本人登頂者数も今は200人ちょっと超えたぐらいですね。三浦雄一郎さんがちょうど200番目ぐらいの数字だったんじゃないかなと。で、入山料が、ネパール側と中国側とのルートがあるんですけども、僕が入ったのがネパール側の方です。1人当たりの数字で1万ドルから2万5000ドル、かなり開きがあるんですけれども、パーティーの人数によって変わります。パーティーの人数が多いとお金が1人当たりのお金が高くなるっていう理屈ですね。比べてローツェ、これもかなり高いです。世界第4位。ただ皆さん 2番目以降って多分あんまり知らないと思うんですよね。世界第2位の山を知ってらっしゃる方もだいぶ少ないんじゃないかなと思います。日本第2位の山も多分ほとんどの方知らないと思うんですけど、世界第2位は K2、日本第2位は赤岳ですよね。赤岳じゃないですね、北岳ですよね。すいません。で、ローツェなんですけれども、標高が8516メートルで、登頂者数がもうエベレストに比べるとべらぼうに少ないですね。やっぱりこうマイナーな山ということで、途中までルートが一緒なんですけれども、そこまで行ったらエベレスト行っちゃうだろうという、日本人登頂者数もはっきりとは分からなかったんですが、まだ数えるほどしか登られてないです。で、入山料に関しても1人当たりじゃなくて1グループで5000ドルから1万ドルなんで、エベレストに比べるとだいぶ安いんですよね。ちょっとマイナーな山なんで人気がないというか、そこまでみんな無理して登ろうとは思わないのかなと思います。ただちょっとそのマイナーな感じが僕には心惹かれるところがあって、行ってみたいな、日本人初っていうのがちょっと魅力的でしたし、ということで今回の計画はエベレストに登ってさらにローツェまで行ってやるぞっていう、そういう気持ちで挑んだ登山でした。皆さん結構エベレストに登るというとすごく過酷なイメージがあるかと思うんですけれども、そんなずっと過酷なところを歩いているわけではありません。まずエベレストの基地に、登山基地となるベースキャンプがあるんですけれども、そこまでエベレスト街道というのどかな宿場町が続いてます。見ていただいて分かるかと思うんですけれども、結構普通の民宿のような宿があったりだとか、石畳があったりだとか、ちょっと何ていうんですかね、日本の原風景というか昔ながらの風景が続いているような、トレッキングだけで行かれる方も結構多くて、すごく素敵な街並みが続いてるんですよね。ただちょっと水が悪いのか、この途中みんなお腹を下してしまいまして、非常に苦しんだ思いがあるんですけれども、で、そこからそのエベレスト街道と呼ばれる街並みを2日3日歩いていくと、ナムチェバザールっていう街にたどり着きます。天空の街っていうふうに言われてるんですけれども、ここもすごく綺麗な街ですね。ぜひ行ったことない方、1回行かれてみると楽しいんじゃないかなと思うんですけれども、標高が3400メートルぐらいですかね、ここで。ここにはまだ漫画喫茶的なところが、ネットカフェ的なところがあったりだとか、レストランも結構あったりとかして楽しい街があります。で、エベレスト登山はですね、どんどん高いところに登っていくわけではなくて、まず高所順応という作業が必要になっています。いきなり高いところに行ってしまうと体がその高さに慣れてないので、どうしても動けなくなってしまうというか、多分標高1万メートルのところに今の状態で放り出されたら
ショック死するんじゃないかと思うんですよね。体を順応させるためにまず僕たちが向かったのがロブチェイーストという山です。これが標高6400メートルぐらいの山なんですけれども、ここもですね結構きついです。8800に比べたら大したことないように思えるかもしれないんですけれども、まだ体が馴染んでないということもあって結構大変でしたね。左の写真が麓の、ベースキャンプの風景です。後ろに見えている山がロブチェイーストですね。右の写真が、山頂にアタックする夜中の、僕たちの隊員が装備をつけている、身支度を整えているところです。結構険しい山道なんですけれども、夜中から登り始めて、夜明けにはこんな素敵な周りの山々が、ヒマラヤの山々が望むことができます。で、このロブチェイーストという山にはですね、エベレストでもそうなんですけれども、ずっとルート工作をしてもらってます。シェルパっていう、僕たちの先導役の民族がいるんですけれども、シェルパの人たちがこういったロープをフィックスロープっていうんですが、このロープをもうずっと垂らしてくれていて、このロープに、後で器具の写真も出てくるんですけれども、ユマールっていう器具を取り付けて、その器具を頼りに手すりにしながらずっと登っていきます。順望の山なんできつかったんですけれども、でこれで頂上についてですね、みんなでチーズでめちゃくちゃ人数いっぱいいるの分かるかと思います。うちの隊員は、エベレストにチャレンジするメンバーが6人いました。でそれとは別にこのベースキャンプまで僕たちを応援がてら登ってくれている隊員が14名ぐらいいたんですかね。でこの時はみんな山頂までたどり着くことができて、みんなで記念写真を撮ってます。一番右端が隊長の近藤健二さんですね。これはどこにいるのか。左端のちょっと隅の影になってる方に最近もエベレストにチャレンジしていたタレントのナスリさんがいますね。でそこからさらに、この山を降りて 2,3 日歩いてエベレストのベースキャンプに到着します。ここがですね結構華やかなところなんです。最近はエベレスト登山も、この間妹もチャレンジするって言ってやってましたけれども、かなり商業的になって、いろんな国の隊が入るようになっているので、かなりいろんなテントが出ていて、僕は行ってないんですが、一説によるとバーが出てたりだとか、パン屋さんがあったりだとか、ちょっと踊れるクラブ風なところがあったりとか、そんな感じにいろんなテントがあって盛況なところです。三浦雄一郎さんのベースキャンプも記念に写真だけ撮っていました。ちょっとお茶しに伺ったりもしたんですけどね、三浦さんにはサインをいただいてきました。で、こんなタルチョって言われる旗を、お祈りの意味もあると思うんですけれども、こんな旗がいろんなところにひしめいています。で、結構ですね、よくこのエベレストベースキャンプの話も聞かれることが多いんですね。割と普段のんびり過ごしてます。体がだんだん慣れてくると、このベースキャンプで標高が5300メートルぐらいあるんですけれども、この場所でもお酒が飲めるようになってくるんですね。僕は日向ぼっこしてるところなんですけれども、結構酔っ払って寝っ転がってるところです。割とのんびり5300メートルなんですけれども、日中だったら半袖で十分過ごせるようなところで、休日は本読んだりだとか、ちょっと DS でゲームしたりだとかしながら
ボケーっと過ごしています。で、食事はどんなものを食べてるかと言いますとですね、これすき焼きですね。お肉やらちょっとお野菜カラフルですけれども、白く見えるのはうどんなんですよね。締めのうどん、ちょっとべちゃっとしますけれども、なかなか結構豪華な料理が食べられます。で、お餅ですね、それラオンがで、ピザなんかもやってくれたりします。こんな海苔巻きを作ってくれたりもするんですよね。で、隊員の一人が持ち込んでた100年の孤独、こんなものを飲みながら割とのんびり楽しくベースキャンプでは過ごしています。で、お風呂もですね、ちょっとセクシーショットで恥ずかしいんですけど、お風呂にも入ることができます。こんなテントを作って、でこれは僕が買って持っていてかなり好評だったんですけれども、こんな簡易的なシャワーが取り付けられるんですね。水を袋の中に溜めて天井から吊るして蛇口をひねるとシャワーが出てくるっていう、こんな感じで、たまになんですけれどもシャワーを浴びてリフレッシュすることもできます。で、プジャっていうのはお祈りですね。無事に登って降りてこれますようにっていうお祭りというか、神様にお祈りを捧げて、でこういった儀式を行います。で、なんか顔にきな粉みたいなの塗られるんですよね。なすびさんもうちの隊員だったんで一緒に写ってるんですけれども、ちょっと顎のところ2人とも黄色く写ってるのが分かると思います。こんな儀式をしたりとかしてベースキャンプで過ごしています。で、この祭壇の奥に見えるところがですね、アイスフォール帯って言われるところで、まず最初の難関なんですけれども、氷の塊がボコボコ、積み上がっているというか、そういったようなところがあるんですね。で、実際にはエベレストの登山っていうのはここを何回も登ったり降りたりしながら体を慣らしていく作業なんですけれども、スライドでは登りっぱなしになっているので、そこを説明させてもらいます。で、まず最初のアイスフォール帯っていうところですね、氷の塊がボコボコ並んでいるのが分かるかと思います。で、隙間が多いところ、隙間というか割れ目があったりだとか、そういうところにははしごがかかっているんですね。なんかちょっと危なっかしそうに見えるかと思うんですが、かなり危ないです。僕の目の前でもあったんですけれども、氷の塊がですね、氷の塊といっても一つ一つがでかい塊なんで、地面がですねこう崩れ落ちるというか、自分の目の前で地面が崩落する地盤沈下が起こるっていうのを目の当たりにしました。今そこにいたら僕は死んでたかもしれないなっていうようなところだったんですけれども、でそこにですねこういったはしごが、地元のレスキュー隊がかけてくれているんですけれども、このはしごを伝って、歩いていきます。でこのはしごがかかっているところですね、下には裂け目があるんですね。でクレパスって言われるものなんですけれども、このクレパスがですね、下深いものだと2、300メートルぐらい隙間がそこまであってですね、かなり怖いんですけれども、なんかだんだんと何十回とこのクレパスを通過してるんで慣れてくるんですよね。でこれクレパス通過してるところです。こういったアイゼンと呼ばれる靴を履いて、で横で、カラビナでロープにつながった状態で一歩一歩歩いていきますね。上でロープを張って補助してくれているのが僕らのガイドのシェルパーですね。後ろの人をクリップチャートつけたのが今分かると思います。これで
自分の安全を確保してるんですね。うちの隊員でもあったんですけれども、たまにこのはしご折れます。割と、しっかりとは結んであるんですけれども、普通のはしごをぐるぐる巻きに縛って、何本か縛って、こうやって通してあるんですね。ちょっと怖いですよね。今見ると怖いなと思うんですけれども、なんとなく登ってる時にはだんだんと麻痺してきて、最初はテンション上がるんですけれども、だんだんと感覚が麻痺しています。で、パンパンと言ってしまいますけれども、キャンプは、今のベースキャンプから上がっていってアイスポール帯を抜けたところにキャンプ1があります。大体ここで標高が、6000メートルちょっとですかねぐらいのところです。でそこからちょっとなだらかな道を抜けていくとキャンプ2、6350メートルぐらいのところに着きます。でこのキャンプ2がですね、キャンプ2を抜けるとローツェフェイスっていうところに、さっきのアイスポール帯っていうところが第一の難関、その次の難関って言われているのがローツェフェイスっていうところなんですけれども、ちょっとウィキペディアに載ってたので抜粋してみました。僕が登るって言ってたローツェっていう山なんですけれども、エベレストに向かう時にもこのローツェっていう山の側面を通って、エベレストへ向かっていきます。でここがですね、かなりの急傾斜、40度から50度、場所によっては80度以上となるような勾配があって、そこをまたさっきのロープを使って登っていきます。間近で見るとこんな感じですね。ペカペカっとしたカリカリの氷が分かっていただけるんじゃないかなと思うんですけれども、ここのところを足跡がついてますね。で足跡をこのデュマルっていう手すりの器具ですね、一方向にだけしか進まない器具なんですけれども、これを手すりにして、これを伸ばして手すり引っ張って体を持ち上げて、また滑らして伸ばしてっていうのを繰り返しながら、このローツェフェイスっていうところを登っていきます。で、このローツェフェイスを越えるとキャンプ3に到着です。ポンポンポンと言ってますけど、結構大変です、ここまで。で、このキャンプ3はですね、かなりの急斜面に作られているので、雪を切り込んで、雪の塊を積んで、キャンプ地を作っています。で、キャンプの外に出るときには、ロープに体を確保しないと滑り落ちたらもう一巻の終わりですね。で、パッパッと進んでしまうんですけども、キャンプ3からキャンプ4へ出発して、もうキャンプ4に着いてしまったところなんですけれども、キャンプ4っていうのがサウスポルって呼ばれているところです。標高でいうと8000メートル弱、7900メートルぐらいですかね。高度計も持って行ってたんですけれども、正確なところはそれぐらいの標高になるともうちょっと表記できないので、はっきりとは分からないですけれども、7800、それぐらいのところですね。結構殺伐とした雰囲気のところです。砂利場なんですけれども、かなり、想像はちょっとしてもらえるかと思うんですが、かなり寒いです。トイレ行くのも一苦労なんですけれども、もうトイレもテントのすぐ近くでしてくださいというふうに言われるんですね。で、ちょっと木陰に隠れたところまでトイレにしに行くと、ひょっとしたら死体が転がってるかもしれないから、あんまり行かない方がいいよみたいなことを言われます。で、キャンプ4から、ここがアタック前の最終キャンプ地です。ここからエベレストへのアタックが始まります。エベレストへのアタック、夜中の1時ぐらいに
出発したんですね。で標高8000メートルを超えて、僕の腕時計が8003メートルってなってますね。これもちょっとこの機械の多分正確な表記は出てないと思うんですけれども、8000メートルを超えた貴重な写真を撮ってやろうと思って撮ってみました。まだ夜中でかなり寒い頃ですね。で、朝焼けの風景も撮ったんですけれども、ちょっとぼやっとしてしまってますよね。ここからはちょっとエベレストからの写真を何枚か僕が話すよりも多分写真で見ていただく方がいいことがあるかなと思うんですけれども、登りながら撮ってます。周りの山々も8000メートル級の山々が連なっているんですけれども、こんな幻想的な世界が広がっています。で、この肩の向こうに見える山がローツェなんですけれども、その肩のところですね、ちょっと黄色いパラパラっと見えるのが先ほど最終キャンプ地だったサウスコルというところです。ここから出発してきたところですね。で、もう話には聞いてたんですけれども、登るきつさっていうのはかなり想像を超えてました。富士山なんかは、僕もよく行くんですけれども、行かれた方もいらっしゃるかと思うんですが、最後の頃頂上間近だと結構登っては止まって登っては止まってみたいな人をちらほら見かけるんですね。僕の感覚としてはゆっくりでも登り続けた方が楽なのになと思ってたんですけれども、考えを改めました。もうそんなことを言ってられないぐらいきつい時もあるんだなっていう、本当にこの8000メートルを超えた世界では一歩が本当に重くて、一歩二歩進んでは息を整えてっていう連続で進んでいきました。で、8000メートルを超えたところでもこんな急な岩場があって、こういったところをアイゼンっていうトゲトゲした靴で歩いていくんですね。ロープがあるんで滑って転がり落ちるということは操作を誤らなければないんですけれども、このガリガリの岩場を歩いていくのがですね、結構体力が奪われます。で、上に見えてるところが南方と呼ばれるエベレストのちょっと手前の峰というか頂上なんですけれども、僕はですね勉強不足というか、ここが頂上だと思って歩いていたんですよね。なのでそこの頂上間近に行った時に一緒に歩いてたシェルパに「あとどれぐらい?」って聞いてあと3時間か4時間って言われた時にはちょっと絶望を感じました。かなり体力の限界が近かったので、まだあるのかっていう。天気は良かったんですけれども、途中からちょっと荒れ出したんですね。ちょっと粉雪が舞ってるのが分かるかと思うんですけれども、少し吹雪いているような状態でした。で、最後の方はもうきつかったんで写真もなかなか撮れなかったんですけれども、頂上直下に一番の難所と呼ばれるヒラリーステップというところがあるんですけれども、そこを越えてこれがエベレストの頂上ですね。一緒に写ってるのが一緒に登ってたシェルパーです。いろんな旗が、昔はこんなに汚くなかったみたいなんですけど、いろんなさっきのベースキャンプにもあったカルチョという旗が、いろんなタイプを残していった旗がある場所です。ここまでなんとかたどり着くことができました。で、エベレストの頂上にはたどり着いたんですけれども、今回僕の冒険はここでは終わらないので、またそこからもう一つのチャレンジが始まるんですね。で、
ベースキャンプまでその日のうちに降りてきて、すみません、ベースキャンプじゃないですね、最終キャンプ地のサウスコルまで降りてきて、でそこからローツェというもう一つの山に向かったんですけれども、ちょうど向かう途中で正面から撮れなかったんですけど、三浦雄一郎さんとすれ違いました。この2日後ぐらいに三浦さんも、頂上にエベレストの頂上に立たれましたね。この赤いシャツ着てるのが三浦さんです。実際に登ってるところを見るまではなんかみんなでみこしで担いでんじゃないかとかいろいろ噂してたんですけれども、かなり元気にどっしりと歩いてらっしゃいましたね。なんか水戸黄門のようだなと思いながら見てたんですけれども、三浦さんにもエベレスト登頂おめでとうと言ってもらえて、で、そこからローツェルでもう一つの山に向かってきました。わかりますかね。このロープでつながれた先に黄色いポツポツっと見えるのが、ローツへ向かう最終キャンプです。先ほどのエベレストへ向かう最終キャンプ地からは、そんなに距離は離れてないんですけれども、かなりの急斜面にキャンプ地を作ってあります。本当にここも転げ落ちそうなぐらいのキャンプ地で、ここで一夜を明かして夜中からローツに向かってアタックするんですけれども、ローツのアタックはですね、とにかくもう、向かいに見えるのがエベレストなんですけれども、とにかく綺麗で、歓喜の雄たけびを上げながらテンション高く登っていきました。でですね、ここに向かう前ですね、エベレストに登ってる最中なんですけれども、実は僕はかなり重大なミスをしてしまって、キャンプ4サウスコルに向かう途中なんですけれども、実はゴーグルとヘルメットを落としてしまったんですね。何やってんだと思うんですけれども、エベレストに登るには酸素マスクをつけて登る必要があるんです。で、ヘルメットをかぶってその上から酸素マスクをつけているので、いろんな食料を補給したりだとか飲み物を飲む時には全部をずらさなければいけないっていうすごい煩雑な作業が伴ってくるんです。で、うっかり今から考えると、ありえないんですけれども、多分8000メートル超えてちょっと脳の機能も低下していた状態で、ヘルメット外した状態で水分補給などをしてしまっていた時に、あっと思った時にコロコロっと転がり落ちていったんですね。もうちょっと取りに走れないですし、どうしようと思ったんですけれども、結論から言いますと、僕はずっとヘルメットなしで登山をしていました。あまり褒められたことではないんですけれども、隊長も一緒に登ってたその近藤さんという隊長も後から話していたんですが、どうしようかと思ったっていうことを言ってました。他のシェルパに借りるか、他の隊員に借りるか、でももしそんなことをして他の人に事故でもあった日には、そんなことは考えられないなと僕は思ったので、自己責任でヘルメットなしで登るっていう選択肢を選びました。ただですね、エベレストの方はまだましなんですけれども、このローツェっていう山の登山ルートは、岩と岩の裂け目を登っていくルートなんですね。で、ちょっとなんか雰囲気が分かりますか？このロープが張ってあるところをずっと真上に登っていくんですけれども、岩壁を登っていく感じです。で、落石の巣というふうに呼ばれてるんですね。結構な大きさの落石があります。話には聞いていたんですけれども、上から落石が落ちてくるたびにこのロープにぶら下がりながらですね、
右に左に避けるっていうことをしながら登ってきました。なんかちょっとこう命がけの東京フレントパブみたいな感じですね。まあそんなことをしながら、これが登っている風景ですね。この岩壁をロープ、先ほどのビュマールという器具をまた使って一歩一歩登ってきます。上の方にちょっとポコッと岩の塊が見えるかと思うんですけれども、ここがローツェの頂上です。このローツェの頂上の直下にですね、僕は知らなかったんですけれども、座り込んだ死体があるんですね。エベレストに行く最中にも何体か、ご遺体亡くなっている方はいらしたんですけれども、このローツェはですね、特に印象的だったのが、もう本当に座り込んだ状態で亡くなっている方がいて、なんで下ろしてあげないのかなとは思ったんですけれども、もう顔はミイラというか老化している状態ですね。ちょっとテカッとなった状態で座り込んでいる方がいるんですけれども、すごく怖かったんですよね。エベレストで途中死体を見た時には何も感じなかったんですけれども、このローツェの頂上直下でその死体を見た時に感じたのは、もうこの岩の塊で一歩登るごとにガラガラと崩れるような岩場なんですね。この、先ほどの落石がいっぱいあるっていうお話もしたんですけれども、そこで僕が一番感じたのは、僕のその一歩で石を落として、例えばそれがぶつかることによって誰か他の人を殺してしまうんじゃないかっていう、その恐怖が非常に感じました。自分が死ぬことに関してはそんなに恐怖は感じてないんですよね。ひょっとしたらこのエベレストとローツェっていう過酷な登山をするにあたって、どこかでひょっとしたら自分が死なずに帰るぞとは思ってるんですけど、ひょっとしたらそういうことがありえるかもしれないっていうのは感じてるんですけれども、でもそれに対しての恐怖っていうのはあまり感じないんですね。自分が本当に好きなことを夢見たことをやってきて、それでもし万が一そういうことがあってもそれに対して自分で悔いはないなと思っていたんですけれども、先ほどのヘルメットのこともそうなんですが、自分が誰かをひょっとしたら殺してしまうんじゃないかっていうのは本当に怖かったですね。でそんな怖さもあって、ローツェの頂上、ここをもう人が2人なんとか立てるようなところなんですけれども、ローツェの頂上にちょっと逆光で見えにくいんですけれども、左側にいるのが僕です。で、その隣にいるのが近藤隊長ですね。でここに着いた時にはちょっと泣きじゃくってしまいました。感極まるものがあって、でなんとかその2つ立てたっていうのが非常に嬉しかったですね。その怖さを乗り越えてっていうのもあったんですけれども、でここからですね、また降りるっていう一大作業が始まるんですけれども、降りる時にですね、またもう一つ僕はやらかしてしまったんですね。こういった岩場の登山だったりだとか雪山の登山っていうのは、アイゼンっていう靴の底にギザギザのストッパーになるようなスパイクのような金具を履いているんですが、ローツから降りてくる時に僕は結構焦っていたのか盛大にこけてしまいまして、そんなことを日本の山でもやったことはなかったんですけれども、降りてきてからちょっと撮ったおちゃらけた写真なんですけれども、このアイゼンの留め具のところがパカッと割れてしまったんですね。後から
そのガイドの方に聞いたところによると、もう本当にどうしようかと思ったっていう話をしてたんですけれども、これが割れた状態で降りてきました。でそれをフォローするためにですね、ガイドの人とシェルパのガイドの近藤さんとシェルパのついてきた2人なんですけれども、人が後ろで何があってもいいように、ロープで引っ張ってくれた状態で降りてきました。打ちどころが良かったのか、ちょっと足は引きずるような痛みのある状態だったんですけれども、なんとか足を引きずりながら下山することができて、で、無事に降りてきてっていうのが僕のエベレストとローツっていう2つ目の登頂期ですね。最後に、エベレストの山頂で自分でメッセージというか動画を撮ったものがあるので、皆さんにご覧になっていただいて終わりにしたいと思います。今エベレストの頂上に来ています。標高8848メートル。ちょっと手を伸ばせば宇宙に届きそうな感じです。苦しい。長年夢見てきた場所にようやくたどり着くことができました。こんな感じです。苦しいけどめちゃくちゃ幸せです。この幸せな気持ちを皆さんにも届けることができればちょっとハッピーです。酸素吸わないとかなり苦しいんで、ここら辺で。ではでは、バイバイ。どうもありがとうございました。はい。ありがとうございました。電気つけてもらっていいですか。なんか聞きたいこととかあります？よくあると思うんですけど。大丈夫ですか？この2つの山に登った人はほとんどいないんです。日本って日本人では僕とこのガイドの方の2人だけです。ということで、金メダルを取ったオリンピック選手が2人というような状況ですけど、本当にすごい人です。インターネットのウィキペディにも載ってるんですね、徳田先生がね。ということで、じゃあこの後は私が引き継いでお話ししますね。はい。何日ぐらいかかったんですか？